郡山シティマラソン大会が開かれ、ランナーたちが心地よい汗を流しました。開会式では品川市長が、景色を楽しみながら目標に向かって頑張ってほしいとランナーを激励しました。今年で25回目を迎える大会は、ここ数年のマラソンブームで年々参加者が増えていて、北は北海道から南は熊本までおよそ8200人がエントリーしました。親子で走る部門では、お父さんに手を引かれながら走る子供の姿も見られました。お父さんと走って辛かったけど、自分のベストの記録が出したので嬉しかったです。なるべく一緒にこう子供と遊んだり、あの運動したりするようにはしているので、はい、今回こうやってマラソン大会に出ることができてよかったのかなって思います。ランナーたちは青空の下、それぞれのペースでゴールを目指していました。 JR 磐梯熱海駅前に郡山市熱海フットボールセンターがオープンしました。会場式では品川市長が、地域の活性化や観光振興に寄与するものと期待していますと挨拶した後、関係者がテープカットをしてオープンを祝いました。郡山市熱海フットボールセンターは、日本サッカー協会などの支援を受けて整備され、一年中使える全面人工芝のピッチなどが特徴です。会場式に続いて、県内のシニアチームが練習試合を行い、心地よい汗を流していました。かなりの質のいい人工芝ですから、雨降った状態でも、もう泥んこはないですから、いいグラウンドね。交通の便も非常に良いんでね、バンデアタニーからインターが来れるんで、ね、大変良かったなというふうに思ってやらせてもらってます。19日にはオープンを記念した JFA 復興支援フェスティバルが開かれ、サッカー教室などが予定されています。郡山市のうねめ祭りに花を添えるミスうねめの募集が今年も始まりました。1年間通してなかなかできない経験ができたので、本当に素晴らしい思い出になりました。ミスうねめは8月に行われるうねめ祭りで踊り流しの主役を務め、その後はミス郡山として全国各地の観光キャンペーンに参加して郡山を PR します。ミスうねめの応募資格は、現在郡山市に在住または通勤通学している18歳以上の未婚の女性です。お仕事、学校に影響がない程度で活動できますので、皆様のご応募心よりお待ちしております。応募の締め切りは今月25日で、選ばれた女性には海外旅行などの多数の商品が贈られます。ミスうねめにはインターネットからも応募することができます。